こんにちは、MD ジャックです。こんにちは、愛です。なんか、愛にとっては、KZ は久々な気がします。シングルダイナミックドライバーモデル、ESX のレビューです。今回は音質中心レビューという位置づけなので、スペック関連は軽く触れる程度にします。KZ の10周年記念モデルということで、12mm のダイナミックドライバー1機搭載、金属と樹脂の複合バックプレートのデザインがちょっといい感じ。プレートサイドはデザインもいいし、ベントホールの役割も兼ねていて、実際音はちょっと漏れてきますが、じゃあ、セミオープンなのかというと、ちょっとそういう感じもしますが、最近聞いている他モデルほどの開放感ではないかな。サイズ、重さはこんな感じです。ほんの少し大きめに感じるのは厚みがあるからかな。ステムが長めな気がしますね。重さもやや重めに感じます。装着感も悪くはありませんが、ちょっと大きめに感じます。では、音質比較動画いきましょう。今回は、ニアピカゼトナイヤーフィットライト、比較モデルが KZ、ZES と EDX プロです。理由は後ほど。ではどうぞ、音量、上がります。では、ESX の波形を見ていきましょうか。一見、低域、高域のバランスはやや低域寄りに見えますけど。そのようだね。300Hz から 1.5kHz の減衰部分は最小限って感じで悪くないと思うけど、2から 6kHz の出方が弱く見えるね。だからかな、中高域以降がちょっとはっきりしない音に感じたんだよね。そこで早速イヤピで調整なんですね。他3つのイヤピを重ねてみたのがこれ。予想以上だったんだけど、ファイナル E だと 2.5 から 6kHz あたりは落ち込みすぎてるから ESX には合わないかな。他3種は2から 6kHz の出方の傾向は良くなってるけど、8kHz 付近が伸びてない TAPB もちょっとね。残るはセドナイヤーフィットライトかムーンドロップ、スプリングティップスだけど、この2つなら装着感の好みでどちらでも良さそう。同音感への装着のフィット感の都合で音質比較動画ではセドナイヤーフィットライトを使用したんだよ。そういうことだったんですね。低域は 12mm のドライバーということもあって割と余裕ある響き方をしているけど、イヤピを変えてもまだ ESX の中高域以降が今一つすっきり抜けてこないんだよな。次はセドナイヤーフィットライトを装着した KZ3 モデルを比較してみた。ESX との共通点は ZES が 12mm のダイナミックドライバーという点、EDX プロはサイズは違うがシングルダイナミックドライバーという点。まず ZES は低域が出ている割にここが引っ込みすぎて物足りない。EST を搭載している分、この辺りの高域は出ているが、なんだかアンバランスに感じる。ESX は ZES と同じ口径のダイナミックドライバーを搭載しているけど、低域のカーブは ZES ほど出てない。2から 6kHz あたりはピンクノイズの基準ラインあたりにいるので、バランス的にそんなに悪くない。その上の高域もこの比較では特筆するところは見当たらないんだけど、なぜか音が曖昧で今一つシャープさがない。バックプレートのビーストに引っかかれた傷跡みたいにも見える特徴的なデザインに対し、音質的にはよく言えば高域がややマイルドといった感じ。大きな不満はないんだけど、ここがいいんだよという点も見つからないんだよな。確かに KZ らしい鋭い高域ではないですよね。
そうなんだよ。結果 EDX プロが一番元気良い音で明瞭に感じたよ。500Hz から 2kHz 手前までの減衰は一番大きく、2、5、8kHz あたりのピークはこの比較の中ではしっかり出ている。ドライバー口径は 10mm だけどチューンバランスは整っているなぁと感じた。価格も EDX プロが一番安い。12mm の新しいダイナミックドライバーよりも 10mm で色々なモデルを出してきた調整データが豊富なドライバーの方がいいなり方をしているように感じたね。実際どの辺を補正すれば納得いく音質なのかちょっと試してみたのがこれ。やはり低域が少し他の帯域にかぶり気味だったのを落としたのと ZES の 10kHz 付近のカーブを参考に10から 11kHz あたりを持ち上げるとかなり良くなってきた。もともと 12mm のドライバーで少し太めに感じる音だったので低域を少し削ってスリムに高域の繊細さを足してという調整でうまくいったよ。ああ、ほんとだ。すごく良い感じになってますね。有線接続と CCA、BTX で無線化した時の波形比較がこちら。矢印の部分に変化はあるけど、聴覚上わかるほどレベル変化してないと思うんですけど、実際主張してみると、広域の抜け方は無線化した時の方が良かったです。ちょっとしたバランスの変化なんでしょうけど、これなら補正いらないですね。ホワイトノイズはちょっとありました。ピアノのソロ曲で静かな部分だと、ああ、これノイズね、と分かってしまったので、気になる人には気になると思います。ただ、外出時に聞く前提だと、それほど気になるレベルではないのでしょうけれど。デザイン好きだし、10周年記念モデルだし、2000円台なら記念に買っちゃおうかな。いいんじゃない？このクラスの KZ の別モデルをたくさん持っている人には特におすすめしないけど、10周年記念モデルというコレクターズアイテムの割に安価だし、ちょっと補正すればかなり良くなるし、ただ音質については個人的な好みで補正しているだけなのでご参考までということで、ある意味広域が少しマイルドな KZ モデルっていうのも珍しいかなと思うので、聞き疲れしにくくていいかもしれません。10周年を迎えた KZ、 私が中華イヤフォンを聞くきっかけは KZ だったし、随分いろいろ買ったし、そのコスパの良さに魅了された時期も結構長かったですが、 ZAX や ZAS 以降、タビ A と DD のハイブリッドモデルの目玉となるようなモデルは出ていない気がしますし、 EST 搭載モデルに置き換わるかというとそうでもない感じも。タビ A と DD のハイブリッドモデルは KZ 以外のメーカーも一時期より新製品が減っているみたいなので、一ユーザーとしてはメーカーが出してくるモデルをただチョイスし続けるしかないのだけれど、個人的にはこのところ KZ が出してくるモデルに以前ほどの魅力を感じなくなってしまったなという思いが拭えないですね。とはいえ KZ には感謝していますし、今後きっとまた何かやってくれるだろうという期待を持ちつつといったところです。ということで KZ-ESX のレビューでした。ではまた次の動画で。ご視聴ありがとうございました。MD ジャックチャンネルはイヤホンレビューを音と波形た言葉で表現します。チャンネル登録お願いします。